皆さん、悩んだり落ち込んだりしていないですか？今日は仕事や恋愛で落ち込んだ時にあなたを元気づけてくれる映画を紹介します。第3位はジムキャリー主演イエスマン。何事にもノー、嫌だ、パスを連発する後ろ向きの男カール。彼は勇気を振り絞ってあるセミナーに参加する。意味のある人生を送るためのたった一つのルールとは、全てにおいてイエスと答えるだけ。カールは何事も否定せずイエスイエスと言っていくうちにどんどん人生が変わり始めというお話。これ実話を元に作られており、ネガティブだった作者がイエスイエスって言っていくうちに本当に人生が好転してたんですよね。この映画を見終わったらあなたもイエスと言ってみよう。本当に人生が変わると思う。第2位、 I feel pretty。 自分のルックスに引け目を感じていて何事にも消極的なレネー。彼女は自分を変えるためにジムに通い始める。だがジムで頭を打って意識を失う。目覚めた時、なぜか彼女は自分が超美人だと思い込み、性格